プロレス大好き大集合。プロレス大好き大集合、よろしくお願いいたします。今日はですね、アレキサンダー大塚選手2回目です。はい、どうぞよろしくお願いいたします。前回もありがとうございました。こちらこそよろしくお願いします。でタイトルが20年あがとり、はい、アレキサンダー大塚選手20周年、はい、男盛り10周年ということで、はい、10.28 後楽園ホール大会スペシャル2ということで2回目の、ね、ご出演ということでよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。はい、ということで、もう早速ですね、後楽園ホール大会の概要を、ね、お伝えしたいんですけれども、はい、10月28日後楽園ホールですね、17時30分開場、18時30分開始ということで、はい、18時30分から試合を開始するということですね。ちょっと早めですけれども、はい、そうですね、平日としてはちょっと早いんですけども、ね、そうですね、はい、早めですけども、まあ、ロイヤルランブルが、ね、はい、始まるということですね、はい、時間差バトルロイヤルですね、はい、あ、時間差バトルロイヤルですね、はい、なるほど、時間差で、ね、入ってくるという、ね、はいはい、ロイヤルバトルバトルロイヤルということですね。で、あらかじめチケットの、ね、お話をしておきましょう。チケットは E プラスファミリーマートのファミポートですね、はい、こちらで手に入れることができるということですね、はいはい、もしくは、はい、私の Facebook で、あ、大塚さんの Facebook で、はい、メッセージでいただければ、はい、ツイッターもやってます。ツイッターもやってます。あ、本当ですか、はい、そうするとあれですか、取り置きをしていただくって感じになりますか。あ、郵送、うん、そうです、連絡いただいたらメールで返してはいるんですけども、U パックじゃなくて、エクスプレスパックか、はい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 、510円でチケットを送ってさせてもらいます。チケットを印刷したんですか、今回は。E プラスさんのカラーチケットです。カラーチケット、あ、はい、なるほど、はいはい、E プラスファミリーマート、ファミサポート、そして大塚さんのそのフェイスブック、もしくはツイッターでね、はい、お申し込みいただければと思います、はいはい、ということで、カードが新しく、ね、発表されてますね、はい、前回ご紹介した、オープニングロイヤルランブルで、この選手の中で、1人プラスが、ね、されました。前回発表した分が、はい、宇宙銀河戦士アンドロス、はい、選手キュービー、うん、ザ・グレート歌舞伎、佐野直志、志の瀬ミトス父、水戸志選手ですね、竹島健二、はい、ティグレバキ、平野克美、はい、真下隼人、ミ、はい、スモンゴル、はい、見た目が国人、吉江恒雄実況がエール橋本さんという見た目が国人さんから色が変わりますね、ちょっと。そうですね、雰囲気が変わりますね、まあ、ここはお祭りとしてという感じで、ね、さらにここにですね、おっと力選手が、力選手が入りますね、はい、多分皆さんかなり期待をして来て、もう第一試合から見ないとなと見ないとなという来てくれるんじゃないかな、はい、でしかも実況がエール橋本さんそうですね、はい、そうです、お祭りっぽく、西口プロレスの、やっぱりイベントとして西口プロレスって分かりやすいなっていうのがあるので、ね、そういう意味で、まあ、うん、第一試合のロイヤルランブルに関してはお祭り的な感じなものをより一層お客さんに伝えられるようにという意味で、うん、はい、人のつながりも含めてでエールさんに来ていただく、はい、解説は解説は例のすいません、特に解説するようなところはないかなと思うので、はい、なるほど、そこはもしかしたら飛び入りで誰か急に誰か来るかもしれない。Y さんが、え、ああ、 Y さん、うん、YA さん、うん、はいはいはい、あ、そう、僕ちょっと全然読めないです。いつも西口で、ね、ああ、そういうことです、ね、そうそう、あ、ワインボー、はいはい、わ、はい、かりました、わかりました、はい、飛び入れで入ったらまたちょっとね、とはい、あれですけど、どうでしょうね、はい、で、あと前にもう第1弾で発表した臼田克美選手の引退試合として、はい、現在レッスル1の田中実選手と最後の引退、ね、はい、最後に引退試合をしていただきます、はい、これはこの試合は、時間は30分ですか。時間は、時間、そうですね、そうだ、決めてなかったな、20分かな、
これ通常のプロレス、違います。これはあの藤原組ルール、ああ藤原組ルールという、うん、はい、なるほどなるほど、はい、あ、なるほど。じゃあ、 あのエスケープもあって、そうです ねエスケープもあって、はい、なるほどね。あ、そういうルールなんですね。はい、はい、そしてで、それで、はい、あと追加がですね、はい、男盛り10周年スペシャルタッグマッチと題しまして、はい、男盛り、中島有沙組対、はいはい、三州椿地、はい、藤本司組、うん、ミクストマッチで、はい、これも面白い、これも面白いですね、はい、これも面白い。男盛り選手と中島有沙選手って過去に組んだことあるんでしたっけ、はい、ありま、あれ今戦ったの、戦ったんですか、どうなんですかね、僕人事なんであんまり分かってないですね。本当ですか、すいません。いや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 、この間あのアイスリボンで男盛り選手が、そうですね、はい、ね、あの男盛り参加させてもらって、 そうそう、でその時になんか都合よく、はい、お願いしてきたみたいで、はい、その時はあれですか、あの男盛り選手は中島有沙選手、藤本司選手となんか戦ったりしたんですか。その時は僕もあれですけど、うん、見ましたけど、うん、なぜか男対女になってて、おお、あ、この男色 D の男盛り組で、あのこの2人がそのベストフレンズという、あ、ベストフレンズ、そうそうそう、タッグチームを形成して第1回目の第1弾の2人のタッグチーム決戦の第1弾の試合がなぜかこの2人だったという、こういう試合ですね、なんか記念すべき第1試合がこういう試合だったみたいだったみたいで、僕も見ててなんでだろうな、なんでだろうとは思ったんですけど、まあまあそのおかげでこの2人でいただくことになりました、はい、うん、で、バトラーつながりで三州椿地選手に、はい、男盛りとちょっと戦ってもらおうかなと、はい、初対戦ですか、初対戦そうですね、じゃないですかね、うんうん、ちなみに椿さんはあれですか、ふんどしてくるとかそういうことないですか。それは僕に聞かれたもんちょっと分かんないですけど、あ、そうかそうか、あ、そうかそうか、はい、うん、それは椿選手がどういうふうに考えてくるのか、あ、なんかちょっといや面白い、分からないです、それは相手がどう来るかなんで、うん、いや椿さんがねどう考えて、うん、そうですね、来るか、うん、ちょっとふんどしてきたら面白いですね、はい、まあでもお客さん的には中島さんと藤本さんがふんどしになってくれたら、うん、それはもう最高なんじゃないですかね、なんかあれみたいちょっとスレスレ、ね、この間もうほら、あの大塚さんバーミヤンスタンプ結構スレスレだったそうなんですか、あ、そうなんですか、そうそうそう、スレスレなんですか、スレスレ低空以降でしたから、本当ですか、いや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 、ね、でもこの女子が、ね、ネットだから大丈夫かな、あ、まあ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 、いや、ただね、私、うちあの教育の会社なんで一応イメージがありますから、あ、すいません、いやいや、でもそうですね、あの、そうですよね、今、コンプライアンスで、そうそう、コンプライアンス、そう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 、でも、あの、すいません、はい、あの、真面目な話があれなんですけど、僕も人の親で、一応、ね、大して親らしいことしてはないんですけども、今の時代、はい、コンプライアンスコンプライアンスって言って、初めから見せないようにしてしまって、じゃあ子供って何がいいのか悪いのかなんて、確かにもう経験しないと分かんないじゃないですか、うんうんうん、そういう意味では良くないんじゃないかなと、うん、だからそういう意味でそういういわゆる良くないかもしれないものも見ることによって親がそこは親のその家計としての判断でするべきなんじゃないかな、なるほどなるほど、見せてね、見せてね、ね、ストーブ触ったら熱いよって言っても子供は触ってしまうので、触って熱いからあ、これは触ってしまうなって覚えていくという、そうですね、なるほど、これは会場に行って見ることもね、うん、そのストーブ行って触るのと一緒なのかもしれませんね、そうですね、ありがとうございます、本当に会場に行って見て、見て、ね、これは見ない方がいいな、トイレ休憩だなとかねえ、そうですね、でもこの
女子2人がふんどしできたら、うん、いやこれ前もってもしそれいいですよって言ってくれたらもう発表したらすごい、うん、チケット売れますよ会場男性ファンがすごいでしょうね。すごいですよね。でももしかしたら男盛りファンの一部の方とこう喧嘩になる。喧嘩になる。ね、なるほど。逆の意味で。逆の意味で。でも今もう今トップ走ってる2人ですから、中島有紗選手、藤本塚選手、女子プロの、ね、もうどちらかというと藤本塚選手も有紗選手ももうね、もうまあ。ね、見た目もすごくいい感じの、ね、女子ですから、はいね、これもうね期待できますねそうですね、その期待ですいやいやいや、試合ですよ、はいね、試合ですね、試合の期待です、ね、まあでも藤本選手は、ねうん、蹴りとかも使うんで、そうそうそう、まあ、椿選手と2人こう蹴るもの同士であれかなと、はい、確かに確かに感じでこの組み合わせにしました。でも中島有紗選手のエルボーものすごいですからね。本当弓を引くようなこういうエルボーですからね。そうですね。あの僕あの JWP の道場にたまに練習行かせてもらってるんで、はいはいはい、はい、あの独特の独特の、はい。でもね、イラついてる顔よくわかるの。そうなんですよあの僕の口からはちょっと今言いづらかったんですけどそうそうそう、よく言っていただいた。あのすっごいわかりやすいんですよ。わかりやすい子ですよね。試合の時もそうですけど、まあ普段以上ですよね、試合の時は。うん、でもプライベートでももうなんかちょっと嫌な時はもうすぐもう試合になったらそれがね、すごい、やっぱ社会人として普段の時は手は出さないですけど、うん、試合の時はすごい手も足も出てきますからね。いや本当すごい怖いですね。怖い、もうね、あのイラついてる顔って本当鬼の形相ですよね。本当に昨日もね、そう、あ、そうなんですね。昨日もね、そうリング下で、そうリング下でセコンドついてたんですけど、はい、めちゃくちゃイラついてましたよ。そう、本当です私が見てて、リング上の試合はすごいんですけど、はい、まあ、あのリング下に座ってこうしゃがんで見ているんですけど、はい、イラついた顔がね、よぼめもう本当に見えちゃって、なんか分かる気がしますそうそう、だってセコンドってことは手は出せないんですか。自分がリングに上がってれば自分がね、歯がゆいそのイラついた感を出せるけどセコンドじゃ、うん、もうすごい、そうです、ね、メラメラとしてるオーラが見える。あ、本当ですか。メラメラ。近々道場行こうと思って明日あたり行こうかなと思ったのにちょっと怖くなって。逆に三州さんはその顔に出さないんですよ、あ、感情を ね、うん、だからもしかしたら三州さん中島アリサ選手に覚醒させられるかもしれない。あ、そうですね。違うね、ものを出すかもしれない。ああ。で、ただですね、アマゾンから帰ってきてからの試合でしょ。あ、なるほど。アマゾンさん走って。そうなんですね。すね、アマゾンで走ってから来るんですよ、こちらね。そう。あ、走り終わった後。走り終わった後。あれ、なんかどっかの試合でありましたよ、ね、ありました、ありました。南極で。矢野トロ選手があの東京マラソンを走った後に会場に来て。そっちか、ね。そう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 。三条さんだから南極行ってそのままドラディションに後楽園に上がったっていう、はいはい、ああそうですか、なるほどね、そっちかと、そうそうそう、はい、そっちかと、そうすごいですね。三州さんはもう鉄人ですからね、銀座の鉄人ね本当に、はい、ね、でこの来年はエベレスト行って、あ、本当ですか、でも本当にね、命だけは気をつけてほしいなと思いますけどねすごいですね。え、英語とか喋れるんですか。え、英語とか、いや喋れないですよじゃあどうやって行ってるんですか。なんとなく、なんとなく別に、この間ネパールに行ってネパール行ってあの復興してきたり、はい、うん、いろんな、なんだっけ、7大陸、あ、6大陸か7大陸もマラソンを走ってる人はい、すごい、自分でベルト作ったんですよね、7大陸マラソンで。そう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 、へえ、今週の日曜日もまた富士山頂プロです。今週の日曜日あるんですか。そう、そうですか。竹島さん、2回目じゃないですか、うん、引退間近の竹島さんも出る。ああ、竹島富士山頂、ああ、はいはいはい、動画撮ってくるんですか。行ってくる、僕は前回行ったから。ああ、もう行かないですか今回。え、行こうかなそんな頻繁にやってるんですか。いや、1年に1回ないし2回。
ただ三州さんも37、8回富士山登ってるから、ね、でもついこの間登ったばっかりじゃないですか。そうですね、スパンが短いですよね。そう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 。いやすごいな、この試合もちょっとね、うん、どうなんかちょっと男盛りさんのテイストが、うんね、この中島有田選手の激しいバチバチのそのレスリングとどういう風にブレンドされるのか、うん、そうですね、男盛りイライラされそうですよ。あ、そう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 ですよね、イライラされそう。ちょっと僕の男盛り結構落ち着いた感じで試合するじゃないですか。そうお尻ベチンだからすごいイライラしない。なんか逆に男盛りがやられちゃう、中島さんにやられてしまいそうな感じが、ちょっとね、どうなるんだろう。途中でチーム編成して変わった時点ベストフレンズで男盛りさんと言ってました。男対女って、いやそれはちょっと僕的には男対女っていうのはちょっとなしなので。あ、なるほど、はい、なるほどですよね。そうですね、はい、ね、はい、そんな感じで、一つこれが追加と、追加だね、はい、あともう一つ追加されたのが、はい、6人タッグマッチ、長井光也、はい、南野武史、はい、万事丸組対、はい、日高行くと、はい、原学、はい、那須幸太郎組です、はい、の6人タッグマッチです。はいはいはい、はい、この選手のチョイスはどんな意図だったんですか？このチョイスは、うん、まあプライベートでも仲のいい南野武史、はいはいはい、まあ仲のいいって僕が勝手に思ってるだけかもしれないですけど、うん、まあ南野武史と、うん、あとまあリアルジャパンでも、はいはいはい、レギュラーで一緒にしてる永井さん、はいはい、で、たけしと組んでるまんじまる、この3人が、はい、全日本でも3人組んでた時もあったりしたので、なるほど、まあこの3人とあと、ね、まあいわゆる有形的な感じの、はい、まあ、バトラーズ絡みの日高行くと原学、はい、そしてバトではないですけど那須幸太郎という、はい、那須さんって U5 でしたっけ？ U5 ですね。ね、U5 キャリアですよね、はい。田村さんとかで育った。そうですね。ですね、はい、うん。キャリアは短いですけど、うんうんうん、もういろいろ上がって、はい、かなりの試合数こなしてるんで、年数以上にちょっとキャリア感は感じます。うん、ですよね、はい。那須さんは本当にいろんなところで上がってますよね。はい、もう行くところ行くところで那須さんがなんか出てたりしますので、そうですね、うん、龍神オルタさんの引退講演、そうですね、スイスこの間の原学さんが引退試合の相手、そうですね、いい試合でしたね。あ、そうですか、ね、でも有形ですよ、いつしかで自主興行するんですよね、那須さんもね。そうです ね、新木場で、そうそう、名イ5周年かな、ね、5周年ですね。で、メイメイの佐藤ひかるさんと対戦するんですよね、はい、頑張ってますよね、那須さんも、ね、そうですね、やります、はい、これは6人タッグマッチ、6人タッグマッチです。これもやっぱり20分ぐらいですか、時間は。そうですね、はい、はい、勝負で全部で7試合組もうと思ってるので、あと3つがはい、まだ発表できてないんですけど、なんかヒントあります？ヒントですか、この後当然アレックさんが、大塚さんが、はい、メインイベントに入りますよね、させてもらいます。うん、ヒントあと3試合、イニシャル、イニシャル、イニシャルトーク、イニシャルトーク、イニシャルトークで、うん、まあ N さん、 N さん、はい、エンさんがあれイニシャル、まあ、全部そう言ってしまうとちょっとN さんでとどめさせてください。苗字ですか、名前ですか、苗字ですか、苗字、苗字、苗字、はい、N さんにちょっとあるつながりで、知り合いまして、はい、でまあまあバトの初めの頃にちょっと、うん、N さんの関わる選手とかちょこっとなんか練習
バトラーズに来たことが1回か2回ぐらいあったんですけど、なるほど、そんなのもあったりしながらで、もともと UK の人UK UK と言われれば UK ですかね。なるほど、 UK で NUK じゃないといえば UK じゃない。あ、UK じゃないといえば UK じゃない。はい、へえ。なんか私一人イメージしたんですけどね、うん、UK の人で N さん、うん、いつも鼻血出しながらバチバチやる人がいたじゃないですか。あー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 、ね、分かった分かった。鼻血出しながら、うん、あの、社長子。あ、そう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 、社長子方がね、うん、ああ。はい、僕がそうですね、まだ若い頃に、はい、九州で当たりましたけど、はい、ないですね。あ、なるほどですか、はい、そうですか、なるほど。あ、違うんだ、はい。ちなみに今の N さんは大塚さんと対戦する予定の人、はい、あ、違います。ここは、またこれも自分の中で X で発表しようと思ってる方です。あ、 X?はい、なんかさっきちょろっと聞いた気がしますけど、ね、そうですそうですN 対 X。 あ、 N 対 X、 はいはいはい、 N 対 X。 そう、あ、そうかそうか、あ、もうなんかここまで出かかっちゃうけどやめときますね。はい、ちょっと勘弁してください。まだ決めてないんだね。そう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 。シングルですか。シングルマッチ。おお、もうそうなんですよ。バトル、タッグ、6人タッグ、シングルなんですけど、ここでシングルかなと。ちょっとシングル対決、はい、じゃあシングルがあと3試合はシングルですか。いやいやいや、1つタッグ持ちない。まあ今のシングルとすると、まあどうですかね、メインがシングルになるのかタッグになるのかがちょっと、考えてるところで。大塚さんの対戦相手ってどんな人になるんですかね。どう、皆さんどんな感じで思いますかね、20周年の。え、いや、あの逆にどんなカードが見たいかな。いや、なんか私やっぱり集大成ですよね、うん、集大成のカードが見たいなというのは思いとしてありますけど、ただね、やっぱりその互角以上の戦いがなんかできる、互角というか、はい、ね、手強い相手と戦ってっていう、そんなイメージですね。まあ僕も、今の言葉の感じの方を強く思って、まあお祭り的よりもお祭りなんですけど、お祭り要素に、ゆったりしたカードよりも、ちょっとお祭りなんだけども、アレクサンダー大塚らしく、ゴツゴツといける、はい、カードがいいなとは思ってます。そうですよね、はい、やっぱり藤原組系かバトラス系なんですよね。ああ、そういう意味では、もしかしたらパンクラス系かもしれませんよ。うん、いや、パンクラスの元はほら藤原組だから。ああ、そうですか、藤原組だ、そうですね。ああ、そうですか、そうですね、そうですね、うん、ああ、なんかちょっと、うん、ちょっと今、大塚さんドキッとした感じかな。図星だ。いや、ちょっと本当ごめんなさい、僕僕鈍感なんで、いやいや、すみません、分かってないです。あ、いえいえ。ちなみにあれですか、今、はい、アメリカに渡米している方は出た。ああ、アメリカに行かれてる、カナダ、カナダ、はい、残念ながらタイミングが合わないで。あ、そうですか。9月には帰ってきますよね。あ、そうか、で、カチャリアルジャパンと、リアルジャパン、はい、またすぐ帰るんじゃないですかね。だからね、石川さんには出てもらいたいとは思いますけど、残念ながらちょっとそこまでのあれメッセージをもらえるといいですよね、ビデオメッセージとかね。あ、そうですね。いや、でも、いや、ちょっとそれはやめた方がいいな、ろくなこと言いそうな、ろくなこと言いそう、はい、もう絶対ろくなこと言わない。確かに、確かに、もういたずらばっかりのいたずらばっかりの感じなんで、もう、はい、
でもお祭りっぽくていいんじゃないですか。いやちょっとそこはちょっとかっこよく行きたい。アドラーズですか。せっかくの。せっかくだから。はい。そうですか。そんな感じで。そうするとあと3試合はシングルマッチ。まあメインイベントはもしかしたらタッグマッチ。タッグになるか。うん、でセミはタッグで。セミはタッグ。でもそうしたらやっぱり大塚さんらしくなんかシングルがいいかなってね思いますけどもね。結構期待されてますよ、そういう試合。そうですよね。がっつりと。はい。うん、そうですね。あと青コーナーから入場してほしいですね。そうそうそう。ああ。この間の。はい、うん。あれもう話しちゃいましたっけ、青コーナーの件は。してない。そうですね。放送ではしてない。あ、放送ではしてないのね。うん、そうですね。あ、そうだ、それ言わないと。大丈夫なんですか。大丈夫です。はい、あの約束はしてるので。あ、本当ですか。はい、あ、でもサプライズの方がいいかな。いや、あんまりマックスXばっかり。でもそうですね。これはチケせっかくなんで、そうそう、はい、青コーナーを生歌入場で。生歌でね、いやいいですね、はい。生歌で入場させてもらおうと思ってますので、歌手。青コーナー歌っていただいてる青西隆さんに来ていただいて、リング上で歌ってもらっての入場にします、はい、青西隆さん青コーナー、はい、青青でね。そうです。でアレクサンダー大塚栄養栄養だ。ほんとこれ不思議なつながりで、ほんとつながりですね。そうなんです。ちょっとそうなんですよ。そうか、栄養だ。しかも青コーナーの表記が、AO コーナーなんですか。あ、そうだそうだ、AO ですね、あの歌のタイトルも、うん、で、アレクサンダー大塚じゃないですか、うん、で、青西隆さんなんですね、大塚隆さん。あ、はあ、運命ですよ。もうなんか必然ですね、ここまで来ると不思議なつながりが、はい、必然だな、すごい。まあでもこの引き合わせをしていただいたのは僕がこのプロレス業界に入る、道筋つけていただいた徳島の福田レコードっていうところの二の大将が引き合わせていただいて、はい、使うようになったんですよ。生歌はリングの上で生歌ですよね。そうです ね, ね, ね、はい、すごいね、かっこいいですよ。もうちょっと痺れちゃいますね。涙腺緩んじゃう。え、涙腺緩んじゃう。涙腺緩むしね、もうね、鳥肌立ちますよ、あの歌は、うんうん、で、大塚さん青コーナーからで、はい、うわー帰っていくわけですよね。そう、もう今考えただけで痺れちゃいますね。あと何かサプライズあるんですか、今回は。そのサプライズ的な話ばっかりで、ね、そうそうそう、サプライズ言っちゃしょうがないですけど、イニシャルトーク。あれです、バトラーズのリングガールをしていた。そうだそうだ、これ前も言いましたからね、はい、映像の20歳のね。いや、20歳かどうかちょっと分かんないですけど、はい、宮内美穂ちゃんが、あ、はい、バトラーズ初代リングガールを務めていただいた宮内美穂ちゃんにも来ていただきます。リングガールしていただけるんですか。リングガール、はい、やっていただくようです。はい、なんか同窓会みたいになってきますね。そう、そう、まあそんな要素もちょっとありつつ、ねね、はい、でもメインイベントはやっぱりね、先ほどの話じゃないけど、ね、がっつりとね、しっかりとなって。ああ、そうですか。また悩むな、どうしようかな、考えてたものが、シングルもあるのかな。はい。ということで、じゃあちょっと、大丈夫ですか、薄田さんの試合は。そうですね、うっすらだったんで、ちょっと、はい、順番でいくと、薄田さんは、僕が藤原組に入って、本当練習、初めて間もない頃からずっと練習よく一緒にやらせてもらって、はい、うん、でバトラーズに移って、はい、まあもういぶしぎ、ね、まだ当時僕の2つ上ぐらいなんで、ギリ20代か20代を後半の頃からもういぶしぎんっていう感じの渋さを持った、うん、まあ本当戦い方も渋いところで戦ってるんで、うん、まあその薄田さんが、まあ、
22年というプロレス人生を、この僕の大会で、引退試合をするということなので、でこうまあ組長だったり、まあ、より良きところをいろいろ考えてる流れの中、あの田中さんと対戦になって、ああ一番いいところに落ち着いたのかなとは思いますし、あの臼田さんも田中さんもなんかそんな感じで言っていただいて、もう目いっぱいやるよと。しかもルールは藤原組ルール。そうですね、藤原組ルールで一番2人のスタート地点というところで、これレフリーは誰？レフリーは和田さんです。和田さん、はい、和田さんがずっと、いや、レフリーはですね、3人、あ、3人、はい、お願いします、ね、はい、レフリー大事ですかね。大事、大事、はい、で和田良角さんは、やっぱりこの UK のね、レフリーには欠かせない人ですよね。そうですね、はい、なんか時にはレスラーよりも体が大きいんじゃないかと思う、ね、いつも、ま、なんかバンプアップしてかっこいいですよね、体はね、うん、試合したことあるしね。あ、そうなんですか、うん、あのアステカさんと戦ったことあるんです。あ、ありましたね、3分なら最強みたいな。そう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 言ってましたね、そうだそうだ、ありましたね、そんな。はい、ということで、はい、じゃあ試合カードはいつ頃にこれ発表になります？これはできれば早くもう発表したいんですけど、あのその N 対 X N 対 X X はイニシャルじゃないですよ。そうです、 X は、ね、X は X は X は X ですから、伏せてる X です、絶対言えない、はい、でセミの、セミは言ってもいいんですけど、ちょっとメイン、いやちょっとメインとの兼ね合いでちょっともしかしたら動く可能性もあるので、なんか今セミのイメージがこうパッと浮かんできましたねでもそう考えるとセミもすごいこの熱い部分ではあると思うんですよ。組長は出ないんですかね。組長はちょっとどうなんでしょう、わかんないですね、はい、という状況なのですいませんがもうしばらくお待ちください。本当に早く届けたいんですよ、うん、僕自身が、はいはい、もう早くもう決めて、はい、これだーっつって、ね、もうだってもう明日10月20、そうそうそう、8月28来たらあと2ヶ月来てしまうので、もう本当早く発表したいんですけど、ちょっともうお待ちくださいこれカード発表したらまたチケットバーっていくんじゃないですか。そう、そうなってくれないと困ります、ね、はい、いきますよね。ということで、じゃあ今回ですね、前回やらなかったんで、はい、このヒューマンスキルカードいきましょうかね。いいですか、あの、はい、お伝えできることはもう、あとは言い残したことはありませんか、大丈夫ですか。さあ、そうです、あれです、小林誠先生も、ご来場いただきます。15周年記念大会の時同様、はい、あのポスターにも使わせていただいたイラスト、リングの上でご紹介いただくとか。そうですね、ご挨拶いただければなとは思ってます。はい、大塚さんはあれですか、このロイヤルランブルが始まる前にご挨拶するんですか。時間の問題とかもあるので、ね、まあどうしようかなというのは、あの休憩明けとかのかね、もしかしたらいいのかもわからないです。まあでも一番初めにもうさっと挨拶しといた方がもう後々もうバタバタ多分すると思うので、まあ、まあそんな感じでちょっと、はい、進行の方と打ち合わせをして。はい、ちなみにちょっと裏の話を聞いてもいいですか、はい、こういうふうにその自主興行をやるじゃないですか、はいはい、そういう時ってこういった進行の方とかプログラムを作ってくれると思うんですけど、はい、こういう方々ってそういう業者の方がいらっしゃるんですか。今回、もそうですし、前回の15周年の新宿フェイスと同じ方にお願いしてますわっていうのがバトラーズの時に、一緒にバトラーズで仕事してた仲間。あ、はい、
何かそういうことを専門にされている方ではない。専門ではないですけども、他に仕事を持たれていて、はい、そうです、はい、もう今は別の仕事をしてるんですけど、はい、あ、やっぱりそういうつながりがあって、はい、ね、はい、ハノさんも自主興行をする。いやね、あの、そのうちプロレス大好き大集合でもね、自主興行したいなとかね。そうですね、うん、そんな。 あと、はいはい、もう一つありました、うん、お知らせ、はい、あの、他の会場でも、あー、そうですね、そうだあるんです、そうです、そうだそうだ、ここの始まる前、始まる前にちょっと聞いていただいてたんですけど、そうそうそう、大事なこと、あれです、うん、もうそれで今回この今収録の、3日前ぐらいに東京帰ってきたんですけど山形行ってたんですよ、営業に。11月の後楽園ホール終わりの、うん、1週間から10日後ぐらいですか、はいはい、あの、山形でやります、うん、山形県の村山市というところでですね、山形の村山市、はい、あの、まあ、日本地図を見ると山形市があると、その上が天童市、はい、ここは有名ですね、天童市有名ですね。その次東根市、はい、さくらんぼが、はいはいはい、あの、山形の中でも一番有名じゃないですかね、はい、東根市で、その次が村山市というところがありまして、この村山市で、うんうん、これ村山市で行う理由って何かあるんですか？あ、もう僕がデビューして間もない頃から、うん、あの、道のプロレスとか出てる頃に応援していただいてた、あの、方が山形にいらっしゃって、最初その頃は東根にいらっしゃったんですけど、ここ5、6年前に東、うん、あ、村山市に、あの、引っ越されて、で、もう10年ぐらいプライベートで山形に遊びに行ったりしてるんですね。で、そんなつながりで、もう皆さんとも顔つながったりしたので、まあ、せっかくの記念なので、まあ、なかなか村山市でプロレスすることもないっていうのもあって、まあ、皆さんに 近場で届けられたらなというところで、山形県村山市で。それ過去にプロレス興行はしたことあるんですか？多分あるんじゃないですかね、大分持って前には、うん、一読とかやってそんな感じですよね、うん、そうですね、うん、あ、そうです、あの、そのまたもう一つ上の、あの、尾花沢市というところがあるんですけど、スイカが有名なんですけど、尾花沢市の体育館では僕昔、道の区で行ってました。あ、そうですか。体育館の形が変わってて、ちょっと全然忘れてて、で、その山形の応援してくださる方が、あれ、ここで試合やったことあるよって言われて、と思って、はい、っていうことがあったりしました。村山市もなんかやってそうですよね。そうですね、はい、とかね、それで11月の6日に村山市の商用プラザという、はい、11月の6日、はい、はい、で、もう上がす、あの、後楽園ホールのすぐ後で、ね、1週間ぐらいですね、はい、がありまして、はい、大阪、関西地域、名古屋でもやる予定なんですけども、はい、ここがちょっと日程、場所がちょっと決まってないんですが、うんうんうん、地元の徳島大会はもうこれ もう去年から決まってました。3月の6日、日曜日、徳島市立体育館でこれを決定しております。徳島市立体育館って昔新日本プロレスとかやってた会場ですよね。あ、もうやってます。あの、アントニオ猪木対ボブ・バックラウンドでがあって、うん、猪木さんがそれで勝ってタイトル取った試合だったらしいですね。ああ、タイガージェットシーンが乱入して、それに気を取られて、バックラウンドが、幻の WW のタイトルと、だから当時は WWF ですけどね。そうです、そうです、公式記録、いや、公式記録から全部消えちゃってますけどね。そうなんですか、さすがですね、データベースが頭の中にありますね。スースポツースポ何点何人ですよね。プロレス検定2級ですから。プロレス検定2級だって。すごいな。すごいですね、はい、という他 の、はい、あの、大会があります、うん、徳島市のこの大会は結構大きい、キャンプ大きいですね。あの、15周年の時は、まあ本当15周年の大会やった時は僕東京、大阪、名古屋と2010年にやったんですけど、東京、大阪、名古屋やり終わって、ああ終わったって2010年の12月を迎えた時に、はいはい、あの、兄から電話があって、
僕のお父ちゃんが、はい、癌だと言われて、で急遽もうあと1年ですって、はい、余命宣告されたのもあって、僕が徳島で試合やっても試合見に来たことないんですよ、うちのお父ちゃん、なのに金曜8時の新日本をこうやってこう体を動かしながら見てた人間なんだったんですけど、見たことな見に来てくれたことなかったんで、まあこれ最後親孝行になればなっていう思いも含めて、まあ自分の15周年というよりもどっちかというと男坊ちゃんの親孝行できたらなで大会を、まあ、あのさっきも話した蓋の大将の力添えありましてやって、その時はレジェンド、組長長州さん佐山さん来ていただいての豪華な金曜夜8時のメンバーですよ、はい、まさにお父ちゃんが多分見てた頃になったので、まあ最後いいメイドの土産になったのかなとは思うんですけども、はい、という感じだったんですね。で今回も徳島でやる。そうです、はい、今回徳島はどんな大会になりそうですかね。ちょっともう本当この今のこの 10.28 の後楽園ホールがですね、こう重く肩にの新宿フェイスと違いますからね、はい、僕とも、はい、あのこれを見ていただいてる皆様があの会場に来ていただければ僕の肩の荷が下りるので、どうぞお越しください。お願いいたします。そこにはやっぱりカード発表もね。そうですね、最後3つ、そうそうそう、 N 対 X とセミメインで、ね、ちょっとお待ちください。そうそう、どのぐらいかかりますかね。いや、9月の中までには、中までには、はい、はい、じゃあ9月の中旬にはカード発表、はい、ね、されるということで、大塚さんの Facebook、Twitter、あとシュープロさんとか、あ、シュープロさんですね、あ、なるほど、出すようにします。はい、ということで、はい、よろしいですか、ね、すいません、はい、長くなっていえいえ、とんでもございません。で、こちら行きましょうか。はい、はい、最近恒例になっております、はい、ヒューマンスキルカードですね、ぜひぜひちょっと1枚引いてください。あ、1枚いきますか見えたからじゃないですか。あ、そうですか、別に見えたからじゃないです。なんでしょう、お、超絶的、困ったなこれ、超絶的パッション、パッション、うん、散々昨日あのあれさ、七井さんの講義でパッションパッションねやってましたけど、超絶的困ったなこれ、情熱的。でもあれじゃないですか、このアガトリをこのね、あの東京大阪、うん、名古屋、ね、山形、はい、福島って、やっぱりこれツアーをツアーと言えるのか分かりませんけど、うん、ね、やっていくっていうのはやっぱり情熱がないとね。まあまあそうです ね、なんか僕の話をなんかすいません聞いていただいて、でもこれは今っていうよりもこれまでのってことですよね、うんうん、そうです、そうです。まあそこで言えばやっぱり今に至る、うん、今僕がここの、今年プロレスデビューして20周年を迎えられるに至る、はい、現在のための入門した時の状況ですかね、うん、やっぱりっていうのが僕、高校卒業してサラリーマン、1年したぐらいの時に、うん、その徳島の北の大将を通じて藤原組を、はい、当時船木さん鈴木さんがまだいる時の、うん、あの藤原組を特別に僕だけテストを受けさせてもらった時があったんです、うん、でその時に船木さんがあのテストを見てくださって、これから毎日この厳しいような練習をするけどやれるかと言われて、もう後から聞いた話なんですけど、うん、もう僕がすぐ上京してそこで練習生としてやっていける状況だったみたいなのに、僕はなぜか、そうなんですよ、東京にそのまま上京入門せずに、はい、よろしくお願いしますじゃなくて、いや、ちょっと
考えますみたいな感じで僕からお願いして日本ですやっていただいてるので、だから すごい福田の大将には恥をかかせてしまった行動をとってしまってですね、まあただその振り返ってみるとその一度目のその皆さんに迷惑かけた時っていうのは、ただ単にプロレスラーになりたいとか強くなりたいっていうもうざっくりしたそのもうそれだけだったんですよね多分。でもそれから3年してサラリーマン4年間結局勤めてからの入門するに至った時は、高校の先輩である新崎さんが WW 当時白紙、はい、白紙で行ったり大活躍してるのを見て、やっぱりこれはこの世界に入って辛いこととかそういうね、とにかく諦め入ってみてじゃないと諦めつけたらダメだなと思って、この職業プロレスという職業で飯を食っていこうと思って今に至るんで、その時のやっぱり仕事にしようっていう情熱はやっぱりあったから今に至れてると思います。丸く収まったんじゃないですか。そっから20年、はい、すごい20年続けて大変ですよね。でも大塚さんって今、話を聞いてて思ったのは、20年前と今って体型ってそんなにいや体重変わりましたね。あ、体重は変わった、はい、全然変わってます。増えてます、ね、増えてますですよね。当時入門した時は多分89とか90あるかないかぐらいなのに、でデビューして93、94、今は110です。うわ、もう完全にヘビー級のね体重ですよね。なんかだからマルコファスと戦った時の体型と、もうあれから何年も経ってますけど、そんなに私なんだろう、こう年を感じさせない。 ありがとうございます。でもあの頃の方が全然細いですね、見たパッと見もう全然細いです。細いですか。あれですか、変造グレーシー専門だってね、だいぶ。そうです、あの時はもう、あの時は84とかでしたから。アレックスさんが体重合わせたんですからね、変造さん。そこをみんな知らないと。なるほど、そうですね、まあそんな感じの情熱。はい、ありがとうございます。やっぱり情熱がないとこの世界な、まあこの世界じゃなくてもね、この世界でもね、やっぱりプロになるというか、もう、まあプロもうどの仕事もプロとアマチュアがいると思います。だからとにかく何事にも情熱を注ぐことで本物ができるんじゃないかなとは思います。そうですね、はい、はい、ありがとうございます。ということで最後うまくこうね締まったところで、はいはい、じゃあ最後にファンの皆様のメッセージということで、はい、いただいて終わりにしましょう。10月28日、はい、アレクサンダー大塚20年アガトリー、はい、アレクサンダー大塚20周年男下がり10周年の記念大会後楽園ホールにどうぞぜひ情熱を持って会場にお越しください、はい、そして情熱を持てるカードを提供いたしますのでお待ちしております。9月の15日ですよ15日までにね、情熱のカードがね、はい、決まってくるということですね。はい、ということで本日ですね、アレクサンダー大塚選手においでいただきました。はい、本当ありがとうございます。ありがとうございました。じゃあ最後にいきますよ、ブルース大好き大集合。イエーイ、ありがとうございました。ありがとうございました。サブミッション。